はい、こんにちは。文法演習問題の8回目です。今回はすごいシンプルな問題なんですけど、これすごい重要なポイントが入っている問題なんですよ。ですからこれ皆さんね、一回チャレンジをしてみてください。ではどうぞ。はい、じゃあ解説しますね。まずは文構造をしっかりとりましょう。 SVOね、彼女は目標を持っている。で、こっから後ろの構造がポイントで、これ、直後にアザーズって来てますが、これ品詞わかるかい？これ他人、他の人って名詞ね。で、これ名詞が来ていて、で、これだけじゃ構造がわかりません。で、その後ろ might think と来ているから、これで名詞と動詞ですから SV 関係が出来上がりますよね。これがまず大きなポイント。文の途中に S と V が来た場合は説です。いいですか？説っていう塊は SV を含むんでしょ。ということは文の途中に S と V が現れたら、これは説っていう塊がスタートしたと思ってください。で、今回はじゃあどんな塊かというと、前のゴールがどんなものかっていうのを説明する形容詞の塊、これを関係詞と言いますね。はい。で、今回このゴールって単語を指すものですから、 which っていう 5w1h が省略されてるんです。実はこのように名詞があって sv という形、これがね接触してるでしょ。この場合は関係代名詞っていうのを省略することがほとんどなんですね。いいですか？はい。で、ここまでがまず正しい構造の取り方なんですが、じゃあここからが前回やった、もしくは前々回やったポイントね。ここには which っていう単語が入っています。 5w1h が出てきた場合は塊を作るだけじゃなかったですね。この単語はゴールを指してますが、もともとこの後ろのどこかにゴールっていう構造があって、それが前に移動しちゃったんですね。彼女には目標があって、で、他の人はその目標をっていう言葉重なるでしょ。だからそれを一つにまとめるために前に移動したと思っておいてください。じゃあ何を言いたいかというと、このウィッチはゴールを指す名詞ですから、中の構造を取るとき必ず名詞を一つ意識した上で、まあ、いわゆる名詞が一つ欠けたような形で考えたら分かりやすいですね。はい。じゃあ見ていくと、これ他人が、他の人が考えるかもしれない。で、ポイントはこの think っていう単語、この動詞の使い方も重要です。 think が来て、じゃあ直後にどんな形が来るか、これ様々ありますね。ですが今回はこの think の直後に来た目的語、それがこれね、ゴールなんです。はい。他の人が、ね、思うんだ、そのゴールをっていうふうに think の直後に来た目的語だと考えると、実はこの think の使い方は think or to be C、 O が C だと考えるっていう第五文型、四角の意味なんですね。これをちゃんと考えることができれば、あとはもう単純なんですよ。他の人がそのね、何か目標を、あとはどう考えるかっていう保護の部分が足りません。この空所には文型上保護に値するものが入るんだって分かったらね、まああとは一発ですね。はい。じゃあ保護に値するもの、4番これ保護ですか？違いますよね。3番保護じゃないね。で、2番これ文章になってるね。答えは1番でした。これです。だ、今回はこの説の始まり、そして 5w1h とか、まあそれのみならず、そもそもこの think っていう動詞が来たらどんな文型を取るかを覚えとかないと解けません。ですからなかなか文法の点伸びない人、動詞の形とか熟語をいっぱい覚えていった方が強くなりますね。はい。で、今回はこれで終わりではなくて、実はこれ他の選択肢、惜しいやつがあるんですよね。まあ見ていきましょうか。2番の選択肢はもう絶対ダメです。彼女は不可能だっていう、これは日本語で聞いても意味が変でしょ。彼女は不可能だね、普通不可能なのはものなんですよ。インポッシブルは通例、主語にはものを使います。特定の構文の場合はこういった見た目の場合はあるんですけど、普通はこれ使いません。だからこれダメ。
はい、で4番も今回の文型には当てはまりませんからダメですね。はい、そして3番なんですよ。これね、実は is っていう動詞だったらこれ答えになるんですね。これ分かりますか？ちょっと書いてみましょう。実はここ think is impossible、 こうなると文型が変わるんですが、構造上当てはまって正解になります。じゃあちょっと詳しくね、構造を取り直してみましょうか。はい、じゃあ others から塊が始まって、これ s 一緒ね。で might think v、 これも同じです。で直後の which っていう単語がこの中の名詞として働いているので、それを考えながらいきましょう。はい、じゃあどうなってるか。実は think っていう動詞には O to B C 以外に皆さんが一番知っている文型あるでしょ。これです。 think that SV、 SV だと思うっていう that 説を取れますよね。この場合は直後に S と V をもう一度置くことができますが、じゃあその形で見てください。これ others might think、 ここに that 説が省略されていると考えて、後ろまで塊が続くと。はい、じゃあこの場合ね、think と is の間明らか名詞が一つ欠けてますよね。これは見た目上そう見えるのは、前に which という形で移動しましたが、この which はどの構造が前に移動したか、それがポイントなんです。で今回は VC という形になっていて、ここの部分にもともとあった S が前のゴールなんです。つまりもともとあの think の直後には A goal is impossible、 目標は不可能だ、他の人はね、彼女の目標は不可能だと思うかもしれない、というふうな構造になるんですね。ですからこのように文型は変わりましたが、think の語法としては的確ですね。一応これを連鎖関係詞といって、関係詞が来た時、このね、後ろに that 説を取る think, believe, say などが来たら、その that の中に sv がまた来ると。でこれで動詞がね、結局重なって見えてしまうという現象があるんですね。はい、まあ、こういったポイントはありますが、例外なく文構造をとって、そして 5W1H で一つの要素が移動したぞって分かっておけば、これはちゃんと取ることができますね。ぜひ活かしてください。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。